今日はさつまいもスティックを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、さつまいもスティックを作っていきたいと思います。以前ね、私のチャンネルでもさつまいもスティックをご紹介してるんですけれども、今回はカリカリ食感がやみつきになるとても美味しい少し細めのさつまいもスティックを作っていきます。味付けもですね、甘いバージョンとあとはしょっぱいバージョンをご紹介していきたいと思います。材料お手軽で作り方もすごく簡単です。ところどころポイントがありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。さつまいも、グラニュー糖、チェダーチーズ、生クリーム、蜂蜜、そして揚げる時に揚げ油を使用していきます。まずですね、さつまいもスティックなんですが、今回はね、グラニュー糖でシンプルに味付けしていきます。あとはですね、味付けせずにこちらソースで食べるバージョンもご紹介していきます。ソースに関しましてはチェダーチーズのこちらスライスバージョンですね。このスライスチーズとあとは生クリームと蜂蜜で仕上げていきます。ちょっとね、甘じょっぱい濃厚なソースに仕上がります。チーズに関しましてはこちら普通のとろけるスライスチーズを使っていただいても OK です。ということで早速こちらの材料で作っていきます。それではまずはじめにソースを作っていきます。耐熱のボウルにチーズをね、適当にちぎって入れてください。そしたら続いてここに生クリームを入れます。そしてチーズをですね、生クリームに浸してください。そしてここにふんわりラップをかけて、こちらを電子レンジ 600W で1分加熱します。はい、1分加熱しました。そしたらやけどしないようにラップを外してください。そしたらですね、一度よく混ぜてください。そしてチーズをね、しっかり溶かしましょう。器がね、すごく熱くなってるのでやけどしないようにだけ注意してください。はい、OK です。よく混ざったらここに蜂蜜を加えます。そしてよく混ぜましょう。ソースはこれで完成です。こちらね、冷めるとちょっと固まってしまう時がありますので、もし固まってしまったらもう一度電子レンジで加熱してみてください。ソースはこれで完成です。それでは続いてさつまいもを切っていきます。まずですね、さつまいもは今回皮ごと使っていくので、きちんと水洗いして水分を拭き取ってください。そしたらまずはじめに両先端を切り落とします。そして少し薄めにですね、斜め切りにしていきます。だいたい5ミリぐらいを目安にしてみてください。結構転がったりするので手を怪我しないようにだけ十分に注意して切ってください。はい、このように斜め切りにしてください。そしたらですね、同じぐらいの大きさのね、さつまいもを並べて、今度はね、縦に細切りにしていきます。このぐらいのね、細切りにしてみてください。細ければ細いほどですね、さつまいもの水分が出やすくなって、その分カリッとした仕上がりになりやすくなります。切ったさつまいもに関しましては変色しないようにこのように水にさらしておいてください。それではね、残りも同じように切っていきます。はい、このようにさつまいもを細切りにしてください。そしたらこのまま5分ほどですね、水にさらしておきます。あんまり水にさらしすぎるとさつまいもの風味も流れ出てしまいますので、5分ほど目安にしてみてください。はい、5分経ちました。そしたら一度ザルにあけてください。そしてこのようにザルにあけたら、今度はですね、このさつまいもの水分を拭き取っていきます。水分が残ってるとサクッとね、上がらなかったり、あとは油跳ねの原因になりますので、きちんとね、水分は拭き取るようにしてください。上からペーパーをかぶせてしっかり拭き取っていきます。はい、このようにね、しっかり水分を拭き取ってください。それでは今からこちらを油で揚げていきます。はい、ではね、フライパンを用意してください。そしてフライパンの底からだいたい5ミリほどの油を注ぎ入れます。底の部分が浸かるぐらいですね。そのぐらいまで油を入れてください。そしたら火にかけます。火加減中火です。このまま1分ほど一度油を温めてください。はい、1分経ちました。そしたらですね、さつまいもを入れてください。ちょっとじわじわっとするぐらいですね。フライパンに入る分だけね、入れていきます。
広げます。さつまいもがね油全体に浸かるくらいまでの量にしてください。そしたらですね、このまま表面がねカリッとしてくるまで揚げていきます。火加減は中火です。はい、で1分ぐらいしたらですね、さつまいもをこのように端に寄せてちょっとね空気に触れさせながら揚げていきます。そうすることで表面がねサクッと仕上がりやすくなります。2度揚げ効果のようなものですね。時折ねこのように空気にね触れさせながら揚げてみてください。ただ油跳ねにはね十分に注意して行うようにしてください。ではこのままねカリッとするまで揚げていきます。はい、今ねちょうど5分ほど揚げました。このようにねお箸で触った時に表面がカリッとしてくれば OK です。そしたら火を止めて取り出します。はい、このように揚がりました。このようにねとてもカリカリに仕上がってます。それではですね、残りも同じように揚げていきます。はい、全部揚げ終わりました。このようにねとてもカリカリに仕上がってます。それではねトッピングしていきます。ポリ袋の中にグラニュー糖を入れてください。そしてこの中にですねさつまいもスティックだいたい半量ぐらいですね入れてください。そして空気を含ませて口を持ちます。あとはシャカシャカして全体にねグラニュー糖をまぶしてください。このようにしっかりグラニュー糖がまぶせれば OK です。こちらですね、さつまいもが冷めてしまうとグラニュー糖がくっつかなくなってしまいますので、必ず温かいうちにトッピングしてください。はい、これでさつまいもスティックの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにとてもカリカリで美味しそうに仕上がってます。半分のプレーンの方に関しましてはこのチーズソースをつけて召し上がってみてください。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。ではね、まずグラニュー糖をまぶした方からいただきたいと思います。いただきます。もうすっごくカリカリです。そしてね、さつまいもの甘みと香りもしてすごく美味しいです。これはねちょっと止まらなくなりますね。では続いてこのねチーズソースにディップしていただきたいと思います。ではいただきます。このソースもねすごく合います。グラニュー糖をまぶした方にもねすごく合います。普通のねとろけるチーズでも美味しいと思うんですが、チェダーチーズだとよりコクがアップしてすごく美味しいです。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のさつまいもスティックのポイントです。まずさつまいもなんですが、今回皮ごと使いますので綺麗に洗ってその後ですね水分をきちんと拭き取ってから切るようにしてください。そして切るときはですね斜めの薄切りにしてください。この時ねさつまいもが結構転がるので手を怪我しないようにだけ十分に注意していただけたらと思います。その後細切りにするんですが、細く切っていただくことでさつまいもの水分が早く出るのでその分カリッとしやすくなります。そしてその後水にさらすんですが、あんまりね水にさらしすぎてしまうとさつまいもの風味も流れ出てしまいますので、だいたい5分ぐらいを目安に水にさらしてください。そしてその後水をしっかり切ってからきちんとねペーパーで水分を拭き取ってください。水分が残ってると油跳ねしやすかったり、あとはですねなかなかカリッと揚がらなくなってしまいますので、しっかりめに拭き取るようにしてください。そして揚げる時なんですけれども、揚げる時はですねフライパンの底からだいたい5ミリぐらいの底の部分が浸るぐらいの油を入れて揚げてみてください。少量の油でできるのですごく簡単です。そして少しねさつまいもの色が変わってきたなと思ったら、さつまいもを寄せてさつまいもを空気に触れさせながら揚げてみてください。そうすることで2度揚げ効果になってよりカリカリに仕上がりやすくなります。揚げ時間に関しましては今回私は5分ほど揚げてるんですけれども、どのくらいの量で揚げるかによっても変わってくると思いますので、こちらは目安にしてみてください。菜箸で触った時に表面がカリッとしてくれば OK です。少し色づいてくるとね結構焦げるのが早いので焦がさないようにだけ注意してください。そして今回は半分にですねグラニュー糖をトッピングしてます。こういったねグラニュー糖をトッピングする場合はさつまいもが冷めないうちにトッピングするようにしてください。冷めてしまうとねグラニュー糖がくっつかなくなってしまいますので注意していただけたらと思います。そして今回はさつまいもスティックにぴったりなチーズソースもご紹介しました。このチーズソースはね甘じょっぱくてこのさつま
いもとすごく合うので、ぜひ合わせて作ってみてください。チーズはですね、先ほども言ったんですが、今回チェダーチーズを使ってるんですけれども、スライスチーズを使っていただいても OK です。このチーズソースはですね、時間が経つと表面がちょっと硬くなってきますので、もし硬くなってしまった場合は電子レンジで軽く温めてみてください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいので、ぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はさつまいもスティックを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。